指紋採取ってやつ？耳かきみたいなやつでポンポンするやつ。やはり大抵の犯人は窓から侵入する傾向があるので、ここの指紋を調べてみましょう。いいな、俺にもやらしてよ。あべし。この粉をつけてポンポンするわけか。よーし。ああ、貴重な粉なんですから大切に扱ってください。お？はあ、指紋が出てる。足跡も。はあ、本当だ。